スポンサーの提供でお送りします。はい、鉄工所さん来させていただきまして、今ヒッチメンバーを持ってきました。で、お世話になるのは吉岡製作所さんです。で全然大丈夫です。ガーリングです。これはね、僕ね、前働いた会社の子がこのシャーリングに鉄板を引いて、薄もんやったらあんま痛ないねんけどね、 0.8 とか1ミリやったらこれぐらい、それぐらいの分厚いやつをこうやって置いてシャーリングしてプレスされた、こうって、うん、これ絶対怖いね、気をつけなかった。いや、これ指飛ばしたりするよ、これで、ね、プレスしたらな、怖いね、かっこいいけど一瞬でなくなるから。これって何の機械ですか？あ、これは、あの、カルパンって言いますけど、うん、初めて来た。あの、XY ってあるじゃないですか、方眼紙とかで。はいはい、XY って言うんですか？ XY と、これであるので、はい、Y 方向、X 方向なので、ほう、で、反対ではなんて言ってくれる。へぇー、すごいね、初めて見ました。はい、ありがとうございます。懐かしい、めっちゃ懐かしい、懐かしい、懐かしい。
はい、ということで、無事これを作っていただきまして、お忙しいところありがとうございました、本当に。これからまたキャンピングカー制作して、やりたいと思ってますんで、吉岡製作所さん、8年前ぐらいお世話になったんですけど、今回もいい仕事していただいてありがとうございました。ということで、帰ってこれを取り付けたいと思います。一応僕なんで、なんか、わかりました。じゃあ連絡入れます。一応ね、来週、多分、じゃあね、来週だから火曜日は、はい、ということで、1メンバーが完成しまして、今回吉岡製作所さんにお世話になりましたが、これからトレーラー編シリーズで、なんかサポートをねしていただけるということで、これからいろいろと、協力していただいて助けてもらって、トレーラーを作っていきたいなと思います。それではね、今から、自宅の方に戻って1メンバーを取り付け寸法を出してやってみて、でそこから1メンバー塗装をして、翌日には、陸運局行って登録してっていう段取りをしたいと思います。これで来週、トレーラー引き取り行けそうなんで、まあ、それも後ほどお届けしたいと思います。はい、とりあえず着きました。こんな感じで、で今回この鉄板と左右の鉄板で切り出してもらった鉄板をこれにつけて、ここからバンパーを加工していきます。いや、まあ、さすがにきちんとやってくれただけあって寸法ぴったりやね。もう少し頑張ります。はい、ということでヘッドボタンつけました。こんな感じで、ちょっとね、作業工程的なものはちょっと今回これは端折らせてもらいました。もしかしてね、自分のところで売りたいって言わはった時に、この権利も全部譲ってあげようかなと思うんで、取り付けに関してはちょっと割愛しました。
あとここと金スマだけ合わせればなんとかバンパーインできます。きれいに出ました。であとは、カブラをこの中にきれいにインストールしたいと思います。うん、気持ちがいい。カプラーロックね、ここにカプラーロックが入らなくていけないんですけど、多分まあいけるかな。でリーダーは多分当たらへんと思うねんけどね。当たれへんね。クリアランスがあります。ちょっと高めに設定してるのは、まあ、軽もへたるからリアが、それも考慮してちょっとだけ上げてます。バンパーインヒッチメンバーできました。であとは配線系のカプラーコネクターを接続していきます。の前に、まあ、ホールソーでちょっとね、ここのバンパーに穴を開けなくちゃならないんで、まあ、その工程もしていきたいなと思います。
それではですね、オールソーでこいつは穴開けて、インソールしていきます。で、まずは、下穴のドリルを前にですね、アクセスホール、ナットとかはねつけるのに、あのアクセスができるようにドリルでレンチの分ちょっとクリアランスを取りたいなと思います。これでね容易に交換が可能なんですが、今はちょっとバンパーのクリアランスが狭すぎて結構大変なんで、バンパーいい七面板とりあえず止め終わりました。あとこのスイッチを配線つないだら終わりだと思います。なんとか配線引き終わりました。なかなかやねこれね。ということで、最後右ウインカーの部分を、ヒッチメンバー作ります。本来はこれ緑なんですけど、線がね多分途中でぶつけられたんでしょうね。なんか足りてなかったからこれを緑から黒に変更しました。でこっちはもうね、純粋に合わす。ちょっと太めにします。まあ、トレーラーでね、何が鬱陶しいかというと、アースが取れなくて、ウインカーとかが不点灯になったりとかね、
そんなんがあるんで、そこがちょっとね、鬱陶しいですね。じゃあ、こいつを芯を作ります。本当はね、もう一個新品持ってたんですけど、前使った時ね、これなんかもう一つやってるね。新品って気持ちいいんだけど、あえてアメリカ製のこいつを使います。で、ここに入れたら完成ということで、長かったです。で、こういう感じで、まずはセンター、こっちですね。はい、センター取りました。で、次にこうやってみて、上からになるから、アースはこれですね。で、この時にちょっと巻いていく方がいいですね。で、次が、左側やから駐車灯がなしやね、ウインカー、左ウインカー黄色をやります。青銅赤、こうやってみて、の下ここですね。これが黒で代用します。で、尾灯、テールランプとかその辺ですね。こういう感じで線が組めました。で、これをここにインソールしていきます。
ます。感じでちょっと横に逃がします。オッケーオッケー、はい、行きました。で、完成。よいしょ。カプラ接続完了しまして、きれい。よいしょ。はい、これでなんとかトレが引き取りできそうです。